皆さんこんにちは。農業用ビニールハウスの専門店株式会社森下の森下幸三です。今日も Facebook ライブを使って生放送で、お届けしています。今日もよろしくお願いします。はい、今日は台風や強風などで倒壊したハウスの跡地に同じような規模というか間口奥行きのビニールハウスを建てる時の注意点についてお話ししたいと思います。はい、と言いますのは、先日の台風21号で倒壊したハウス、部分倒壊、全倒壊も含めて、ハウスの後片付けが終わった後にはい、その後すぐハウスを建てるということがよくある、建てたいっていうお客さんがいるのですが、特に日本海側では、これから雨が多い季節になりまして、その台風その原因ですね、倒壊した原因をよく見定めないと、また、次の春一番の強風で倒壊する恐れがあるという危険性があるんですね。と言いますのは、今回の、台風で、被害に遭ったハウスのうち、田んぼに建ててある、水田ですね、水田に、建てたハウスという、ハウスの被害状況を見ると、足というか、土地に刺してある足が強風によって抜けて、それで倒壊するっていう、ケースが多々あるんですね。これを原因をよく見ると、地盤が雨で緩んで緩くなって、その結果、ハウスが倒れ込んで浮き上がって倒壊したという、そういうメカニズムで、倒壊した場合が、多く見られ、で、今というか秋冬春にかけて、日本海側、では雨雪が多いんですね。ですから土地が台風で被害に遭った地盤のままの土地だと、緩くて地体力が前に出ないんですね。そういうところに土地が乾かないまま建ててしまうと、また同じような現象で春一番、東西のハウスは特にそうなんですが、春一番の南風で今度は南側が倒壊するっていう、そういう可能性があります。はい、ですからその対策としては、まず土地を完全に乾かすということですから、これは田植え時期ぐらいまで、そのまま、立てずに我慢して、で、4月5月ぐらいから立て始めるということと、排水を良くする、今回地盤が緩いということは、排水がうまくいかなかったということです、と思われますので、そこの排水を、きちんとして、で土地の地体力が出るように、あまりぬかまらないように、土地が水浸しになって、ぬかるみにならないようにするということが大切だと思われます。はい、そうですね。すぐにでも建てたいっていう方は、それなりの覚悟をして建てるか、本当に上物だけを、強固に建てたとしても、地盤が緩ければ、同じような結果になる恐れがありますので、十分注意してみてください。はい、以上で終わります。ありがとうございました。